菊場教えて。どうも皆さん、塾長の松永です。今日は、何気に T を少しやって、皆さんが陥りやすい、T というのは一体どういうことなのかということをちょっとご説明したいと思います。で、普段野球、皆さんはあの野球をやっているとき当然 T はやってます。で、自分で T をやっているときにどういうことがいろいろと要求されるのかというと、まあ、アマチュアの方は大体 T はほとんど考えずに、まあ、バッティングフォームだけっていう人がかなりいると思いますが、一番陥りやすいポイントはですね、ボールの打つポイントです。で、これをよく間違えてしまうと、ストレートに対応ができなかったり変化球についていけないっていう状況が生まれてしまいます。で、一番多い、T のやり方ですが、一番ちょっとこう気になる打ち方っていうのが、まあ、いわゆる T をボールを上げてもらいます。で、その時にボールが落ちてくる瞬間、ボールが落ちる瞬間、この瞬間によく打ってるプレイヤーを多く見かけます。その状態がどういうことかと言いますと、お願いします。この状態ですね、今の少しボールを落ちてくる状態で、この状態で打ってる方が結構います。そうすると当然、打ってるポイントがタイミングは遅いですから、当然まっすぐもこれでは対応できないです。で、これを解消するためには、今のポイントよりもさらに上、今ボールが落ちてくるところではなくてもっと上で、早めにボールをTで打ってあげるということです。この早めに打つことがまっすぐに対応できるということです。これを見てくださいね。この打ち方です。この打ち方で T をやってしまうと、このフォームで打つと多分実戦ではほぼ通用しないです。まっすぐは差し込まれる、変化球は打てない。ですから打つときには早めなポイントで打っていく、早めのポイントで打っていく。この T をやっていかない限りは変化球にも対応できません。で、もう一つさらにこのフォームを付け加えるとですね、実際に打ちます。で、今みたいにボールを落ち際で打ってしまうと、要は回転をしてしまって腰が引いてしまうんですね。そうすると向こうに来たボールを遠くに飛ばさなきゃいけないのに、今のタイミングで打ってしまうとどうしても回転っていう打ち方が主に中心になってくると思うんです。それを前で打つことによって、軸足ではなくこの上に乗る、この上に乗るっていうことが非常に大切です。この上に乗ってくる。で、結局よく人っていう字、漢字、いわゆるこういう形ですよね。漢字で人っていう字で実際には打つんですけど、練習の時にはカタカナのとっていう意識で打たれると、こう T のタイミングもポイントも良くなる、そしてストレートに対しても変化球に対しても間が取れるっていうことにつながっていきますので、ぜひ、T をやるときには安易に何でも打てばいいやではなくて、ここのポイントを2つほど今もう一度言います。1つ目は打つポイントが落ちるポイント、これではもう遅いですから前で打っていく、前で相手に落ちる前に打つ、そしてもう一つは落ちるときに回転してしまう、落ちるときに回転してしまうではなく直進で打っていく、直進で打っていくっていうところをアマチュアの皆さん少し参考にされてみてください。